はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワプロサクセススペシャル、フリート高校やっていきたいと思います。で、フリートガチャですね、こちらの方はもう引きました。PSR 確定の70連まで、引いて、まあ、その結果はこんな感じになります。というわけで今回はフリートキャラを入れてデッキを組んでます。 PSR で手に入れた沖野くん、得意練習はメンタルと筋力ですね。で、2種類練習持ちの割には結構タックが伸びるのかな。50までいくとタック 90% まで伸びて、固有は精神ボーナスとやる気効果アップで、肩上限アップがついてます。コツとしてはパワーヒッター持ちっていうところがいいところですね。で、あと縦橋は出なかったのでお借りしてます。PSR の50になります。固有は筋力ボーナスとやる気効果で、練習効果が30、50でつきます。タックは 90% で、得意練習率アップがついて、総力上限アップもあります。得意練習は1つ走塁ですね。で、コツはこんな感じ。守備移動が結構珍しいかなというところで、あとは合わせちゃん、彼女キャラとして入れて、でここって役割があるんですけれども、なんかね、スナイパーのこれだっていうキャラがいないんで、スナイパーは抜いてます。まあ、役割がそれほどむちゃくちゃ重要かって言われると、まあ、エビルみたいな感じではないんでね、まあ、エビルもう役割が1個ないだけで相当経験点が不足するんですけども、そういうところの役割ではないんで、まあ、一応ばらけさせて3種類ですかね、ガード2のレンジャー2のバウンサー2というようなところになってます。で、あとは、まあ、なるべく上限アップキャラを入れつつ、沖野が、まあ、アーチスとかアンダー製造機なんですけれども、一応アーチストをね、新田くんでかぶせて新アーチストを取りに行くというような感じになってます。まあ、例によって独身術のレイリーで、あと野球マンは、まあ、メンタル練習があるので入れてますという、そんなところですかね。なかなかフリート高校もね、精度が難しいんで、っていうか、そう、最初荷物がさ、黄色いっぱい積み込まれるじゃないですか。で、1ターン目を練習するともう出港になるんで、まあ、そんなにね、荷物は気にしなくていいんですけど、これはちょっとすごいよね。4人がもうここにいるんだけど、まあ、評価下のためにやりますか。まあ、タックは早めに組める方がいいんで、レイリーのコツもあるんで回収しときましょう。アベレージヒッター、これさ、街とかに繰り出してるけどさ、いちいち降りてんのかね。では出港しますか。で、荷物の量ですね、一番多いやつ、まあ、1,2,3,4,5 種類あるんですけど、一番多い荷物が、練習レベルが上がって、で2番目以降に多いやつが経験点に変換されるというようなシステムです。ちょっとざっくりですけど。で、あとどこに行こうかっていうことなんですけど、そう、エビル高校はね、レイリー入れてるんでレイリーが出てこないんですよね。それはちょっとマイナスなんで、あとはちょっとキャラに合わせたいな。パワフル高校に行きますか。一応これ縮小すると次出てくる3つの高校が見えます。春明はね、行っておきたいんで、ちょっとパワフルにでも行きますか。戻っちゃったけど、
出航は一旦使います。で、黄色は守備レベル1ですね。で、他の、なんすかね、穀物とかプラントとか持ってると、まあ、その数に応じて経験点が手に入ります。だから、一つの色を突出させてやると、経験点がちょっとね、下がっちゃうんですよね。だからなるべく、まんべんなく取っていきたいというのは、一応あります。あと、彼女キャラを入れてると、3種類売却したときにボーナスがつくんで、できれば3種類取りに行きたい、まあ、そこら辺はねちょっと練習との兼ね合いになるんでなかなか難しいですけど、で合同練習ができるんで宇戸くんと1回練習を組めばタッグが組めるようになります。まあおたぎりもそうですけど、でスバルもいる、でちゃんと投手キャラも練習すれば経験点くれるんで、あとこの金3つ集めると出航します、出航しますっていうか出航できるようになりますというようなところですかね。でそうするとちょっと金、まあパワフル高校は早めに出航してもいい気がするけど、どうしようかな。ちょっと小田切くん、ここで緑3つでしょ、で合わせちゃんと会ったでしょ、で合わせちゃんはそれなりにイベントで上がってくんで、メンタル5、ちょっと待ってね、赤もでもやっぱり揃えておきたいんで、ウドくん、ウドくんはパワーヒッターしか持ってなかったっけ、いったよね、1だとコツ1です。でさすがに経験点が美味しいんだけど 35% か、どうする、やってみる、序盤でこれ美味しいよね、やろう、いけた、船積みタック、ちょっと危険を犯しましたけど、一応船積みタックをすると今搭載されている荷物が半分に圧縮されるのかな、なんかそんな感じです。やった、モテモテになった。で緑がいっぱい積んであるんで、この色も欲しいんだよね。ただウドくんのレベルを上げておきますか。精神はね編成的にちょっときついんだよね。なるべく意識をして経験点を取りに行かないと偏っちゃうんだよね、この高校って。その自分のデッキの編成によって。でここはチームメイト評価上げます。でメンタル3 32% はさすがに無理だからな、ちょっとメンタルで上げるでしょ。であとは紫を回収しておきたい、紫回収して出航したい気がする。ちょっと分かんない俺も、まあ、経験点的にはなかなかいいけどさ、星っていうかあれがないね、出航マークが。どうする、なんか分かんない、こういう時どうすればいいんだろう。いやーでもな、荷物圧縮できるのか、結構圧縮できるね、やっちゃおう。で積載量が 120% 超えて出航すると金徳が1つ手に入ります、まあ、ここは行ける時にやっときゃいいんじゃんっていう感じだけどね、俺的には。でオーバーはねはっきり言ってただの無駄でしかないんで、船積みタックのボーナスがつかないんですよね。ただまあ経験点っていうかここは評価上げでやりますか。ちょっとここのここ長くいすぎてる気がするけど、チョキ、体力が回復します。あもうちょっと出航させたいんで、スバル練習するぞ、コツハイボールヒッター、こいつ広角打法持ってるからね、何気になかなか美味しいキャラではある。これ何わかんない、合わせちゃんやっとけばとりあえず評価上がったら、総力ブースト手に入れた、やった。で一応ちょっと練習は見つつ、あそっか今3種類ないのか、ここ見ると、まあ、それなりだよね、それなり、うーんいっかな。でここ緑がさ2つついてんじゃん、だからなんていうの、出航した時に、あパワフル高校はここだと見れないのか、
守備の宇戸くんと小田切くんが緑じゃないですか。一番多い積載量のやつと、お見送りをした時の色が合ってると経験点にボーナスがつくというものがあります。あ、ここもね結構評価上がるんで、こうやってね評価が上がっていくんですよ。で、目的地到達しました。で、一番多いのが緑だったんで、これどんなに量が多くても練習レベルが1上がるだけですね。で、あとは赤が6個あったんで経験点が131で、春泳ボーナスは倍になりますと。赤がちょっと言ってなかったけど、へっすら逆境で全経験点が2人分もらえますっていう感じ。これで経験点稼いでいくんだけど、まあ、練習で稼ぐかどうするかみたいなところはなかなか難しいよね。で、技術と精神は少し意識をしていかないと足りなくなる。で、さっき精神結構稼げたから、まあ、その出向先で何の経験点を稼いでいくかっていうのを見極めながらやっていくのがここの高校は重要だと思います。で、才賀はやっぱり組みたいよね。小平くんもいるのか、どうしようかな。まあいいや、ちょっと才賀コツが美味しいんで、まあ、最初だからねレベル1なんだけど、固め打ち、こういうのは潰しておこう。阿部比は3でいいけどちょっときつい。川木はさすがに1はきつい。で、3取ったものは潰していきますか。あと安いやつ、例によってちょっと全部は取れないと思うけど、技術がやっぱり足りないわ。で、タックが来た時一応タックは見るけど、微妙微妙だけど荷物押し込めるね。小平、いや、ちょっとタック組んでおくか。荷物押し込んで船積みタック、船積みタックの回数でも金徳がもらえます。6回で1個、12回でもう1つっていう感じっすね。これすごいよね。あの、ワンタックの方が船積みタックの経験点の伸びがいいんですよ。まあ、これはちょっとやっぱりこっちだな。ただその代わりワンタックはねちょっと確率が少ないっていうのが難点ですけど、まあ、そこのバランスですよね。で、そろそろなんか告白が来て欲しいんだけど、告白来ないとちょっとやることがない。どうしようかな。星っていうか鈴はまだ1個しかないのか。なんかもったいない気はするけど、1個使おう。で、これ4回収しとく。あと出航回数でもね金徳がもらえるんで、船もいろいろ、これね全部体力が減るんだよね、どの選択肢を選んでも。で、総力ブーストはあれがいるから、野球マン5号がいるから。小平君が何にもないのか。ちょっと寝るか。こういう時デートできれば行っちゃいいんだけどね。で、ここの高校は6月の4週で船積み系が終わるんで、まあ、それを見越して、まあ、デートの回数は 2,3 回やっとけばとりあえずなんとかなるかなっていう印象ですね。本当にやることねえやここ。ちょっと待って、で、マネージャーは大変か。これはコツが変わるくらいかな。選択肢は一層筋力やるか。こっちは才賀、これはオーバー。はい、あれ、さっき何パーだったっけ。船積み金徳取ってないよね。ここでやっちゃうか。で、笑いでごまかす。これね超低確率だけど千丸が手に入るみたいなんすよ。1回も手に入ったことないけど、っていうかそんなにやってないから、そもそも。で、レイリーが走り出して、告白は来てない。そう、筋力もね結構稼げるは稼げるんだよね。一応さばけるものはさばいておくか。
やっぱり技術が足りないわ。で一応見る、見て出航しよう。あ、待って待って待って、 110% か。どうせだったら 120% できるかな。3詰め込んで技術が欲しいんだよね。1234、これどこで見れるの。個数14個の4だから、ちょっともう3個積み込みます。 125% で出航場所が1個減るんで、これ一番上が悲しい。いや悲しいって、クリスマスがね。でここ売り値が倍だったんだけど、2個が倍、1個が 1.5 倍ですね。まあその売り値も考えつつちょっとやってみる。ここ投手が2人か。円卓はで少ない方にボーナスがかかるんで、じゃあプレインマッスルでいいかな。とりあえず筋力余りそうだな。ちょっと待って、目的地も見てみよう。次の目的地もちょっと見てみよう。波動 SG ダンジョンと、あとランダム、シラスか。シラスも結構いいんだよね。バンプ、次明鏡、波動、どうしよう。シラスやっておきたいな。バンプへ行くか。次を見越してバンプへ行こう。出航せよ。一番やり。あとはまあ積載量は気にしなくていい、いいっていうか経験点のために。で技術174稼いで、お見送りボーナスが来て140からの彼女ボーナスで、これは少ない方の便乗、これが 1.5 倍になります。でこれは上で進んでいって体力回復してくれるのがいいよね。で初詣は悲しく一人で行って、ちょっとでも経験点稼ぐか。特に体力も減ってるわけじゃないんで。中吉で交通5個、内藤メールさんか。ちょっと安いやつを潰していきますか。パワーいいか、ちょっとパーキ取っちゃおう。発給代打5か、ささやきの1とか無理だしね。かくらんもじゃあ3あるから取ろう。総力ブーストも2でいいや。からの5、ちょっと待ってね、なるべく一緒に練習したいんだよね。あでも内藤メールさんがいるのか、やろう。で黄色は全経験点なんで、まあ、なるべくね黄色の経験点を稼げ出せればいいんだけど、なかなか難しいよね。出る、でこれが金徳、声をかけるで進んでいきます。てか告白は肩合わせちゃん、内藤メールさんがやだな。6個か、やろう。船積みターク、内野安打を、そしてやる気を上げてくれない。で豪快にするとアーティスト、下が安打製造機、安打製造機に進んだことはないです。で3種類目があるんで、これもやっておきましょう。これ積載オーバーだね。で黄色やっぱ欲しいんで、緑を伸ばしつつ黄色を回収するっていう方向。広角打法なぜか掴んだ。っていうか告白はマジで。メンタルはちなみにどうなの。123456でしょ。123456、いやダメだ、ちょっとこっち伸ばすか。じゃあでも筋力あり余ってるよな。いやあり余ってるって見せかけだけかもしれない。ちょっとパワーを上げて、で新アーティストも取んなきゃいけないから、それを考えるとダイスまで上げとこう。やっぱり技術が欲しい。とはいえもう出航か。
メカニクスシラスに行きたいから、そうだよね、653か。え、どうしよう、これやる100、そこまですげえってわけじゃないよね。出航しよう、ここも知らせゴー。それなりに仲良く、これ一旦ね消耗する代わりに一応回復とかしてはくれます。全経験点がプラス30だから 3C120 かで、シラスボーナスがつくでしょ、15読み送りボーナスがついて、はい、からの彼女ボーナスがついて62というような感じ。全経験点だって100で400でしょ、これで600、700くらい手に入ってるから、やる気がやる気が一番下になってんだけど、いや俺やる気ねえぞそりゃそうだよ、やる気ねえもん。いや、やる気は関係あるかどうか知んないけど、アーティストはちょっともう取れるときに取っとかないと、新アーティストが来たときにまたアーティストになっちゃうんで。で、あとどうしよう、守備力でも上げとく、上げられるだけ。はい、で、ちょ大丈夫これ、ラズミタック赤原か、ちょっと赤原やっとくか。4、いや待って待って待って、これさ本当にやる気上げないとちょっときつくないか。合わせちゃんのバレンタインってやる気上がんの、上がんねえ。いや遊ぶっていうか、そもそもさ、そうかデート来てねえじゃん、一人で遊ぼう、いらんわ。でここは1回目か、ようやく告白来たわ。これ上ありがとう、やる気あげてくれ、大好きなんだぞ、よしよしよし。で鈴木8だ、これやりすぎが悪くない、悪くないって悪いのよ、やりすぎが。で赤原じゃあちょっとやっときますか。はい、あの1と2だと経験点全然違うんで、2に上げた方がまあいいはいいっすね。で筋力121回収しとくか、すぐ経験点に行くかな。これで3個溜まったんで、まあ、出航するかどうかだよね、練習見つつ。いやこれはでかいな、これはでかいし、3種類目だからちょっと経験って回収しよう。はい、ナズミタック、これって今どうなってる、あんまり敏捷を取りすぎてもね、余るからね。で手当てしてちょっと能力も上げてみる、どこがなくなった、天空中央か、あった、そう、あの引き継がれるんで、これレベル上げたやつは854、なるべく、もう一回パワコ行ってみる、赤月台か、赤月台バランスがいいね、赤の振り値が 1.5 倍か、まあ、悪くないな、ちょっと赤月台行くか。じゃあで広角打法、内野安打王、粘り打ち、どうしよう、タイエースも1か、他骸骨がない、まあいっか、このまんまでと思ったけど、ちょっと使っとこう。いや筋力が余ってんね、パワコイって筋力、どうせ筋力が稼げるじゃん、筋力っていうかガードが稼げるじゃん。いやどうしよう、五十嵐ってスナイパーだったんだ、知らなかった。バランスがいいね、練習での取得の積み荷が。いやでもここは悩むな、パワコ行こう、パワコへ行きます。じゃあな、で敏捷精神でしょ、
欲しいのは技術。流し打ち、ありがとう。おお、技術。赤原、さすが。で、もう、うどくんとかは、すでにタッグが組めるんで、まあ、経験点を狙っていきますか。マジでこんなに筋力いるか。一応、不動の4番とかもあるからね、ここ。108もくれんの？すげえな。で、あとはレイリー頼むよ。 OK。 でちょっと体力が減ってるんで、ここはなんかいいやつが来なければと思ったけど、筋力で354も稼げるんだ。やるか。ちょっとこれ S にしよう。 S っていうか100にしよう。意味あるかって言われたらなんか微妙だけど。じゃあ降格だ方はあれか、4番をちょっと直撮りするか。じゃあ1番やりも結構筋力使うんだね。独身術取っとこう。だってさ、これメンタルでさ筋力354稼げるとかアホでしょ。やるけどさ。でそうすると他の積み荷をやっぱり青だね。青の積み荷が今回大量に乗せたい。でこれで体力は完璧。体力完璧ですよ。青の積み荷やりたかったんだけど、で青の積み荷がそもそもこのここねえじゃん。ってことはなんか経験点だけすげえ溢れそうだな、マジで。臨床と筋力とかマジでいらない気がする。129とかあるけどさ。でまず総力はじゃあ S にしちゃおう。上限突破させちゃおう。足りん、マジで足りん。技術が、うん、赤3にして、メンタルが、いや赤3にしよう。赤3にして、でどうやって技術を回収するかだよな。でちょっと本当は出航したいんだけど、これも積載オーバーだな。てかもう今日ここまで来ると積載オーバーっていうか、デートが全く進んでないんで、デートしよう。とにかく技術をくれ、技術を。俺に技術をくれ、守備少しでも。これで何個なんだ。120、いやちょっとまんべんなく回収しとくか。で次出航しよう、もう何が何でも。で総力バーストはね結構敏捷使うから、でここで成功すると骸骨もらえるんだけど、もういいよ。これ何がいいの。右端積極打法で、まあ幸い何にもない。でさばいとかなきゃいけないんで、補給総力バーストはまだあれか、4番、2つ逆転もちょっと取っとくか。接戦1番やり回収する。バーストとあと内野安打王も取んなきゃいけないからね、それなりだよな。広角打法取るか。これでいこう、これで出航しよう、多分大丈夫。メカニが売り値 1.5 倍だけど少ねえな、5と3しかないんだ。またここ行って技術か。メンタルの小平くんがいるからな。行こう、出航しよう。
はい、収益ボーナス2つついて、技術が欲しいのよ、全経験点、彼女ボーナス、でワード高校、ここはちょっと小平くんレベル上げてお見送りボーナスを回収しよう。で、総力バーストか取って、初撃はもう大丈夫、一層も一で取るか、冷静も取ろう、一番やり100人いってるからね、取ろう、ささやき破り、だからあれが全然足んないんだよ、肩が全然ねえわ。結構考えないとダメだよね、ここの高校は。マントルとかもね、複雑だからね、システムが大変だけど、フリートも結構大変、北斗とかはねシンプルだからねいいんだけど、さて普通のタックしかないで、才賀は OK でしょ、小平くんのレベルを俺は上げたい、かつ技術が欲しい、やろう、まあ、普通の練習だけどね、バント職人かで、まあまあだけどね、デート進めておきますか、基本回復はしてくれるんで、合わせちゃんはで、あとなんかしなきゃこっち作れるん で、あとなんかしない、こいつ何なの、あのイベント無視してっからさ、よくわかんねえんだけど、でできれば小平くんと練習したいけど、新田くん、青回収するか、青じゃなくて緑を回収するか、練習54、54、頼るで、ここはなんだろうね、励ましとく、入れてるからで、6月でとりあえず終わるんで、で4、ちょっと待ってね、小平くん、ちょ小平くんレベル上げよう、でここで青が2人分回収できるんで、技術が結構もらえるはずで、あとできればさらに欲を言うんだったら、緑を伸ばして青の経験点が欲しい、だこれ才能ってさ、あれくれんだよね、あーでもそうか、才能と小平が青だから、どうしよう、なかなか難しいな、回復しながらっていうのができる、やろう、で技術54稼げるでしょ、 OK 成功した、芸術的流し打ち4、96、ここはもうもはや個数がわからん、強制出撃まであと一旦毒の4周で帰るのか、やっとく、よし打った、まあ打ったって言っても新アーティストはね3とか1とかないからね、で経験点が溢れちゃう可能性があるんで、まあ、さばくのはさばいておこう、で敏将が意外に技術溜まってきたね、なんかちょっとミスったかな、であと一応補給も上げとくか、上げらんねえ、じゃあ出航しよう、フリートへ帰ります、え何これ、よくわかんねえ、
で打撃レベル1上がって筋力174でフリートのボーナスで、でこの2人が青なんだけど、青が一番多いから140の経験点が全部で手に入ったと、そういうこと。で敏捷意外に足りてなかったわ、筋力がクソ余ってんな。ただ新アーティストでだいぶ消費して、あとこっからは若干消化試合だからね、デートをこなしていきます。船積みタックのすげえでかいのが来てなかったからあれなんだけど、まあ試合はじゃあサクッといきますか。サクッとってめっちゃカットするってことね。もう7月の1週になると爆発はしない高校なんで、メンタルか。今だってデート何回目？あと2回からデートがあるかどうかが分かんねえんだよな。これはでも美味しいは美味しいよね、通常のタックにしては。やろう。であとはもうデート、ちょっと練習は見ない、練習を見ると心がブレるから、あと2回デートして完走させる。そう、ここの4回目で不動の4番を送れます。であと一応エピローグでちょっと条件は分かんないんだけど、なんだっけ、祝福をくれる、デート5回すればいいのか、それとも甲子園優勝するとかそういうのがあるのか分かんないけど、今のところもらえなかったことはない。で意外にまだ上限突破ができてないんで、ミートを上げよう。行くかな。さよなら佐伯さん。さてデートをして一応感想はさせておく。一応4回目でね、金徳が手に入る彼女って結構いるんだけど、5回目までやります。ささやき破りってこれで2になったよね。あとはメンタルいいね。やろう。補給も持ってかなきゃいけないから、でミートとりあえず上限突破させとこう。で補給も上げきちゃいたい。で肩守備が全然だな、やっかなそうだな。試合があと3回、かつ取ってない金徳は内野安打王とか、何取ってないっけ、内野安打王、流し打ちも取ってねえけど、まあ骸骨が4になってるからそれなり。あ、切り込み隊長もあんじゃん。いやもうこれ足んねえわ、技術精神が足んねえ。2だ取っとこう、3になってるし、筋力はいらん。打撃は22、野球マン5号やろう。だからあと100、200、エピローグ300、甲子園優勝したとして350前後。で金徳は先に押さえておこう。そうするとあとはもう切り込みだけか。やはり技術性失敬内野安打王が内野安打王があった。チャンス1取っとこう。で練習メンタル、新田くんがいるな、やろう。
少しでも技術をもらう。これ8回出航すると最後の対戦相手が変わるんだよね。まあ、とりあえず100は確保だから肩だね、上げるとすれば。で、守備上限はちょっと無理だな、経験点的に。ここで祝福くれます。ちょっとどっちが確定なのかよくわかんないけど、両方確定なのか。14000、まあまあまあ、でも出るよね、経験点は。ちょっとバランスが今回良くなかったけど、祝福取るでしょ。で、ちょっと先に押さえておきたいのは金得、金得を押さえて。いや、これ肩も技術足んねえわ。やっぱパワーじゃなくて筋力が有り余っちゃってるね。まあ、総力はね300くらいだったら、まあまだまだ使うのがあるんだけど、筋力に関してはもう結構取ったからね、筋力使うやつを。じゃあそう考えると、ちょっと技術を消耗しないやつをなるべく探して、ハイボールヒタとか敏捷もさばきたいからね。怪我しにくさを取ろう。アウトフィールダー、あと守備道を取ろう。で、ここは結構たっけえな。あとコツがあるのってどれだ。ささやきか。ささやきは高いからな。友人ちょっと悩む。レーザービームでも取っとく。タイエース取ろう。バントも取れるっちゃ取れるな。取っとこう、せっかくコツをつかんだんだ。15000、もう1000あるとね、多分もうちょっと技術に余裕が出てきたんだけど、でもまあまあまあ、ちょっと余らしちゃったっちゃ余らしちゃったけど、そうっすね。まあこんな感じですね。まあまあ、まだまだ全然多分立ち回りとかなってないと思う状況でこれだけ出せれば、まあ強い高校ではあると思います。多分ね、野手寄りではあると思うんだよね。その投手を作る高校っていうよりは、まあ、野手を作る高校だと思いますので、まあ、キャラ的にもね、まあそんな感じで。で、ここからまあどこまでこう詰めてまたフリートを消化させていけることができるかというところですね。まあ、そんなわけで、まあ、フリート高校自体は、普通に強い高校だと思います。まあ、何よりね、多分今回の4人って普通にフリート高校のキャラなんで、常設で手に入れられるっていうところがまた一ついいところではあると思います。まあ、PSR の剣とかね、それなりに取ってはいるんで、まだ使ってない状態なんで、まあ、そこからワンチャン引ければっていうのもね、できるんで、まあ、そこでキャラを手に入れて、またね、フリート高校はあとレベルが高い方がなんていうの、積み荷の経験点とかも上がるみたいなんで、まあ、そういうところも、レベル高いキャラで揃えた方が経験点が出やすいというのはあるみたいですね。まあ、そんな感じで、もうちょっとね、フリート高校を研究して、強い選手を作れればと思います。まあ、あと経験点のバランスはちょっと考えながらやっていった方が、まあ、いい選手が作りやすいと思います。そんな感じで今回はこれで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。